なんかこうやって並べてみると5匹の鳥がスーパー戦隊感めちゃめちゃ出ております。これ鳥があることによってめちゃくちゃ雰囲気が出ますね。チャンネル登録お願いします。皆さんこんにちは、ジーソウルゴブルだ。はい、今回紹介するレゴはこちら、レゴクリエイター鳥のお家です。はい、今回はこちらを組み立ててレビューしたいと思います。はい、こちらは今年発売されたレゴクリエイターです。ちなみにこちらは流通限定商品になっております。こちらの鳥の巣箱以外に、公園のベンチとリスと、蜂の巣箱に組み替えることができます。はい、箱の後ろはこんな感じです。こちらの定価は4280円で、ピース数は476個です。今回はこちらの鳥の巣箱を組み立てます。鳥の巣箱です。今回組み立てたこの鳥の巣箱なんですけど、思ってたより結構でかいです。ちなみに組み立てにかかった時間は全部で1時間30分かかりました。このレゴクリエイターは小さいパーツとかがすごいあったので、作るのがすごい大変でした。はい、今回の鳥の巣箱についてくるゴアの鳥を紹介したいと思います。ちなみにゴアとは言ったんですけど、鳥の巣箱の中に1羽ヒナがいますので全部で6羽います。ちなみにこのゴアの鳥なんですけど、造形はほとんど一緒でカラーが違うだけです。で、鳥の種類なんですけど、わかりますはい。一番右の鳥はこれスズメだって一目で分かります。まずはこの赤い鳥から見ましょう。全体をぐっと見回すとこのようになっております。この赤い鳥なんですけど、少ないパーツや小さいパーツを使って鳥の造形を再現しているところがとても素晴らしいと思います。ちなみに鳥の可動範囲は5匹全員一緒になっております。ちなみに可動範囲は羽がこのように動いて、上下にもこんな感じで動いて、尻尾がヒンジでこのように動いて、足もこのように動きます。はい、続いてこちらが青い鳥です。全体をぐるっと見回すとこのようになっております。青と黄色が使われていてすごい綺麗だと思います。僕が前に作ったレゴクリエイター混合インコと同じカラーをしていますね。はい、続いてはこちらの黄色い鳥です。全体をぐるっと見回すとこのようになっております。はい、続いてはこちらの緑色の鳥です。全体をぐるっと見回すとこのようになっております。これは見た感じ南国にいるオウムのようなカラーをしています。はい、そして最後はこちらのスズメです。全体をぐるっと見回すとこのようになっております。今回組み立てた5匹の鳥の中で、僕はこのスズメが一番完成度が高いと思います。なんかこうやって並べてみると5匹の鳥がスーパー戦隊感めちゃめちゃ出ております。この鳥を使って大きさ比較いきます。まずミニフィグと並べるとこんな感じです。大きさについてはミニフィグサイズですね。続いてレゴマリオと並べるとこんな感じです。大きさについてはレゴマリオの半分ぐらいはあります。あ、そういえばマリオでこういった鳥のキャラクターいましたよね。大きさも確かこれぐらいあったと思います。はい、続いてはこちらの鳥の巣箱を見ましょう。先ほども言ったんですけど、今回組み立てた鳥の巣箱、思ってたよりめちゃくちゃでかいです。では近くで見ましょう。まずこちらが鳥小屋部分です。ちょっと見えづらいんですけど、中にはヒナと卵がついております。後ろ側から見るとこのようになっております。屋根はこのようになっていて、ちょっと暗めの青色が使われていて、一部に植物のパーツが使われております。こういった植物があることによって結構年季が入った感じに見えます。続いて鳥小屋の木の部分を見ましょう。僕がこれすごいなって思って
ったのは、これその鳥の止まり木をしっかりと再現されているところです。これどうなってるのかというと、これテクニックパーツが使われていますので、もう簡単にポロって落ちることはありません。これはめちゃくちゃよく考えられております。ちなみに根元はこのようになっております。この止まり木の下に餌の皿がついております。こういった細かいところも再現してるのはさすがレゴクリエイターだなって思います。ではこの巣箱のギミックについて説明したいと思います。まあギミックとは言ってもほんの 2,3 個ぐらいです。まずこの鳥の巣箱の側面がこのようにヒンジでパカッと開きます。そうすると中にはヒナと卵があります。ちなみに反対側もこのように開くことができます。ちなみに鳥小屋のヒナと卵はこのようになっていて、この下の部分が鳥の巣になっております。全体をぐるっと見回すとこのようになっております。ヒナの造形なんですけど、少ないパーツで可愛く再現しております。まあ色的になんですけど、成長したらこれになるんじゃないかなって思っております。ちなみに上の屋根もこのように開くことができます。屋根開いてもなんかこれといってギミックとかはありません。本当に開けれるだけです。そしてこの止まり木のこの部分に先ほどの鳥をこのように置くことができます。これが結構しっかりとしているのでポロッと落ちることはありません。皆さん、大変申し訳ございません。私ひろげ、これ作るのを間違えてました。どこが間違えたのかっていうと、この止まり木で、正解はこれです。説明書見た時に、うわ、やば、間違えたってなって今気づきました。いや、もうほんと申し訳ございません。ということで、止まり木に5匹の鳥を並べるとこんな感じです。で、残念ながら止まり木に乗れるのは4話で、1話は余ってしまいます。じゃあもう一回改めて近くで見ると、このようになっております。これ鳥があることによってめちゃくちゃ雰囲気が出ますね。はい、レゴクリエイター、鳥のお家の鳥の巣箱はこんな感じです。はい、ということでレゴクリエイター鳥のお家の鳥の巣箱を組み立ててレビューしてみました。今回組み立てた鳥の巣箱なんですけど、思ってたよりめちゃめちゃ大きくて、全体的に小さいパーツが使われていて作るのは大変だったんですけど、完成度が高くてとても良かったです。まずこの巣箱なんですけど、僕はてっきりこれぐらいの大きさなのかなって思ってたんですけど、予想よりちょっと大きかったです。鳥の巣箱もそうなんですけど、この5羽の鳥には小さいパーツがたくさん使われていますので、細かい造形もしっかり再現されているところがとても素晴らしいと思いました。ちなみに僕はこの5羽の鳥の中でこのスズメが一番お気に入りです。次の動画は公園のベンチとリスとハリネズミに組み替えます。はい、以上ひろげでした。ありがとうございました。はい、動画を最後まで見てくれてありがとうございます。僕のチャンネルに登録していただくと最新の動画がいち早く見れます。チャンネル登録や熱い高評価どうぞよろしくお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。ほんならイエーイ